こんにちは、もたいです。もうやらない。もうこんなダミダミ声のもたいじゃ何もできやしないわ。やりたくない。寝たくない。ワンワン。はあ、すっきりした。じゃあ、できます。東京アニメセンターでやっていたブルーロックポップアップショップ、そう過去形ですもん。微妙に変に時間が取れなかったからめっちゃギリギリの時間に行ったのよ。10分前ぐらいに到着して、で店員さんがね、こう腕時計をチラチラ見ながら、もたいたちも見ていたから、もうね、なんか、早く買わなくちゃって感じで。楽しかった。でね、2000円か4000円で収めちゃうぜ、ふっとか思ってたんですよ。ね。そしたらね、なんか焦りすぎて6000円分買ってた。特典をギリギリいただける、ナイスな金額にしてやろうと思ったら、なんか880円ぐらい、飛んでたんだよね。無駄じゃない。無駄じゃないんだよ。ただね、人間ってさ、やっぱり余裕がない時って、思考が、低いね。いやでも、もたいとしては、その限界状態でも挑める人になりたい。その、甘えたくない。いつでも万全な状態で臨めるとは思ってない。だから、いい経験になった。こういったさ、肖像画的なもの？家に飾ってさ、何代目もたいとか、ちょっと、嘘書きたいよね。黙ってこっそり身内にしたいよね。この統一感のなさでいけるか？空張りと個性が強すぎて。騙せないな、誰も。ちょっと話が逸れてしまうんですが、ここ上の階が本屋さんありまして、そこがね、すごい好きなんですよ。何か欲しい本がない時でも、ぐるっと回ったら2、3冊欲しくなる。かわいいね。買うつもりがなかったものも買ってしまうんだよね、ここって。そういった場所。だから今回ちょっぴりでいいわ、2000円でふっとか思ってたんだよ、本当に。でね、今回は珍しくランダムグッズを買ったんだよ。皆さん、ランダムグッズはどうやって取りますか？もたいはね、手前から順序よく取ってくタイプです。楽しみだな。いつも思うけど全員出てきてくれると嬉しい。首洗って待ってるよ。わあ、いっぱい特典がある。種類が多い。嬉しいんだけどね。でも他にも引きたいところあるから我慢するの。わあ、どれも可愛い。わあ、どれも素敵。こちらはね、イサギ家の居間に飾っていただきたい。イサギくんのお写真ですね。え、でもこのお写真すごくいいと思うのよ。七五三とか入学式の時のお写真と並べてもいいぐらいいいと思うの。で、帽子のここの緑とね、後ろの方の緑もあるけども、同じ色なわけじゃないですか。それでもね、ぶつけてくるところがすごい好き。いや、もうなぎくん思い返してみると、よくまともな高校生活を過ごせていたなって思ってる。本来だったらもう学校生活の中で彼は自由な時間なんてないはずなのよ。もう引っ張りだこ。じゃあもうあのスタイルがなぎくんにとって一番自分の時間が確保できるスタイルだったのかな。万年寝太郎だったとしてもこんな引きほっとかないって。ありがとう。ほんとにこれはね、バチラくんに来てほしかった。いやでも難しいの。なんかバチラくんに塩ビ服とかバチラくんに制服着てねっていうのは恥ずかしくないんだけど、本当にもうベタベタのベタのもんだと恥ずかしいんだ。バチラくんにはもう帽子とか吹き飛ぶ勢いであってほしいし、笑顔もニコッとしててほしいし、半袖短パンサスペンダー、もう欲が詰まりきってる。ありがとう。もういつも嫌な顔せず、嫌な顔一つせず。で、なんか一番好き。私のツボなんだよね、今回のリオくんが。どうしようもないほど、その、なんだろうな、心乱される。もう、仕方ないよね、好きになっちゃったんだから。日に三度は見ている見かけレオと同じぐらい好きなんだけど、それはね、ホットペッパービューティーの方ね。いやでもね、こちらも、なんかたまりません。もう、ハマってくんねえかな。5000人ぐらい。この一枚で、新しい見かけレオ推しの方が5000人増えたら、私も成仏できる。満足って言いたかったんだけどな。国神くんだ。あらゆることが無条件で嬉しい。って思うじゃん。それはスーパーヒーローの時に限ります。寝る前とかに国神くんのことを思うとさ、もう涙が出てくるわけよ。これが国神くんのせいなのか、カレーかはわからない。でも今は、スーパーヒーローの方だと思うから、ありったけ吸っとく。お次はリンくんです。すごくね、不満そう。でもなんて言うんだろうな、その嫌がってる顔すらも、お金になるのが、愛しい。最悪なこと言ってるよ。いやでも、よくよく考えてごらんよ。もう流し目かさ、ちょっと不満そうな顔かさ、すんってお顔しかないじゃん。立ち絵の中では。あったらごめん。その時はクソには買って言ってくれ。笑顔はないだろうよ。今後あるかもしれないけど。でも、嫌がってる顔。結構好き。もうリンクに至っては証明写真な感じとかでも全然いい。学生証とかでもいい。こっそり身分証明書の提示を求めている。大丈夫。もう個人情報とかもう全然大丈夫。その鎌倉あたりに住んでるっていうそのでっけえ情報だけで結構満足。いいの？ちぎりくんにサスペンダー。
しきりくんにサスペンダー。自分の中の何かが焼き切れる。ボン強いよ。リボンと背景の色が同じだよ。攻めた姿勢が好き。ちぎりくんってそこまで帽子をかぶってなかったと思うんですよ。よくお願い。よくお似合いです。世の中にさ、握手会というものが存在するじゃん、この世の中に。抽選が当たるかどうかもわかんないけど、ただ私、その、話せるっていうところになると、潔くんか、国神くんか、リンくんになるの。まあ、リンくんはほら、会話が成立しなくてもいいじゃん。別にほら、向こうは何も求めていないと。そうね、向こうは何も求めていないと思うから、その流れ作業のようにこうキュッと握手をして終われるじゃん。結構満足よ。握手会編ね、私言い始めると長いのよ。どっかで別で語った方がいいか。むしろいる？わからないや。でもとりあえずグッズ紹介の方に行くね。脱線しすぎちゃった。だいたい6000と400円ぐらい買って。待って、国神くんのお腹が冷えそうだからとりあえず置いとくね。その今回のイベントのグッズが少ない。この端っこにあるレオくんのアクスタか、ここにあるランダムだけになってしまう。しかもレオくん多くないかい？レオくん多くないかい？もう早くしなきゃ早くしなきゃって思って、もうとりあえずガッガッガッて詰めていったんですけど、レオくんが多くないかい？そうですね、変わらず最推しはちぎりくんなので、多分定期的に言わないと忘れる。で、今回のこのシリーズのアクリルスタンドは絶対に一つだけにするんだと思って、正直ね、一番その、お顔が今回好みだったの。外枠まで楽しませてくれるぜ。で、私、チューが好きなのよ、チューが。手袋をはめてる途中とか、髪をほどいてる途中とか。いや、でもね、足が閉じてたら買ってるな。足を閉じてても買ってる。もう何も言い訳ができない。で、私、羽織ってるのかなみたいな、こういった着方も好きなんですよ。もう詰まってる、大好きが詰まってるから今回しょうがない。でね、アクリルスタンド私服バージョンって書いてあるんですよ。かっけえ。レオくんちょっとモコモコしてる、かわいい。お顔がいい意味で発光してるように見えたから思わず手に取ってしまった。で、このシリーズも大好きで、アクリルスタンドも欲しいんですけど、私解像度が高い絵が好きなんで今回クリアファイルにしました。で、このクリアファイルは正直全員欲しいのでちょこちょこ買おうと思います。で、レオくんがなんか教えてくれてるスタイルなんですけど、どうもさ、目線がちょっと下じゃない？ってことは今私、地べたに正座して、レオくんからレクチャーを受けてる。で、ナギくんが、見下げてる感じで座ってるんですよ、このシリーズだと。モタイってかわいそうだねっていう声が聞こえてくるの。しかもね、すごいよ。こっから結び目が見える。で、こちらが国神くんです。お腹隠さなくて大丈夫？国神くん珍しくない？国神くん珍しくない？こういった状態の国神くんが。いいぞ。大丈夫だ。もっと欲しい。あー、引き上げられたい。国神くんにこうやって引き上げて欲しい。何もかも。やめて差し上げな。リンクやっちゃ、やっぱちょっと目で方がすごいんだよな。雑に子分を可愛がる時だよ、それ。で、バチラくん、わーん、お仕事お疲れ様だよ。そうだよ、そう。バチラめぐるのこういった、待って、ファンサがすごいぞ。おい、とんでもないぞ。しかも、バチラくんが一番大きいじゃん。しかも、こんな、はーい、みたいな。うおー、すげえ。バチラめぐる。わー、あざとい、あざといよ。褒めてるよ。お口、ほっぺ、すべてが可愛い。しかも、両手じゃん。え、両手で支えてくれるの？縫いを。くっ。嬉しい。でさ、イサギくんも、ねえ、ねえ、嬉しい。ちょっと目がいつもより元気じゃない？ね。ちょっと照れてんのかな？まんざらでもないのかな？素敵。はん、待って。分け目があるぞ。おい、かかれ！行け行け！攻めろ！たまにさ、その潔くんのちょっと前のめりなカラーの緑の時あるじゃん。ごめん、言葉が出てこなかった。いや、こういった淡いシャーベット系もみんなよく似合ってるよ。リンくんも似合う、リンくんも似合うよ。なんか、マジでアイドル。マジでアイドルの衣装。ビジュタン、ビジュタン。で、やっぱりちょっと荒く古文を可愛がってる時の持ち方なんだよな。いや、でも解釈一致。さて、それでは行きましょう。書き下ろしアートコレクション2枚入り、全14集、価格440円税込み。2だよ。1枚だと思ってたんだけど、2枚入りって書いてあって、それは買っちゃうね。では開けていきます。誰が欲しいかって言われるとそうだよね。その、ちぎりくんがね、とにかく推しだよ。とにかく推し。気持ち変わらない。気持ち変わらないよ。本当にごめん。本当に、レオくんばっかでごめん。あ、レオくんごめん。お顔は見えてなかった。本当にごめん。で、今ね、エピナギもやっておりますから、レオくんとナギくんと、まあ全部かな。全員欲しいです。あ、こういったスタイルなんだ。全然ちゃんと見てないっていうね。で、こちら、レオくんと、あと、国神くんです。いいね、大きな国神くん。こんにちは。意味深に人に見つかるところに、ちょっと挟んでおきたいもん。こちらの国神くんのカード。
で、レオ君も来てくれました。いいですね。とりあえずコンプできてくれれば嬉しいわ。いい感じ、いい感じ。で、私手前から順番に撮ってったからどうなんだろうな。待ってくれ被るのが早すぎる。え、待って待って、バチラ君はキラキラしてないのよ。違う、バチラ君はいつだってキラキラしてる。その装飾的な方ね。ほら、国神君はキラキラしてるの。すごいな、私。いや、ここまで来ると全国神君は揃ってほしいな。バチラ君も来てくれてありがとう。君が来ないと私は病むからな。え、順番制なんか見たことあるぞ。キラしようじゃないバチラ君とキラキラしてるバチラ君が来たってこと？もう元が取れてるぞ。しかもちぎり君も来てくれました。ありがとう。うっそ、ここにスペースがあったんだ。なんで私はちゃんと見てないんだろう、悔しい。伊崎君来てくれた。で、待って、バチラ君すごい勢いじゃない？いいぞいいぞ、この調子だ。広い意味でコンプしない？ほら、広い意味でコンプしてるって。本当に？え、でもちょっと待って、このカード良すぎる。え、通販で買っちゃうかもしれない。楽しかった。だってキラキラしてるんだよ。ほら、すごくいい。これみんな分欲しい。あ、あとあれだ、まだあるんだよ。ある程度の金額を買うとランダムでついてくるポストカードです。いや、もう私、国神くんに今もう、おせおせって感じでいけないんだ。もうなんか、辛すぎて。いや、今の国神くんに何と言えと。もう、俺つれえよ。で、ちぎりくん、ありがとう。一番欲しかった。で、あとはなぎくん。え、なぎくんが来てくれている？なんか疑っちゃった。なぎくん来ない時は本当にお目にかかれないからさ、なんか実感が湧かない。では、ここまでお付き合いいただきありがとうございました。